桐生さん、ご無事でしたか。どういう意味だ。え、いや、昨日バッカスに行くっておっしゃってたんで。でも今朝来たら閉鎖されてるじゃないですか。何かに巻き込まれたんじゃないかと。いや、巻き込まれはしなかったんだがな、ちょっと厄介なことになってな。そうでしたか。
そんなことが。ああ、それでちょっとサイの花屋を訪ねに行こうかと思ってんだ。え？それって伝説の情報屋ってやつですか？そうだ。そういえば田村のやつも同業だったな。ええ、私も田村さんがいた時に何度も聞かされました。一度取材しようとしたこともあったんですが、なんせサイの河原のガードが固くて。何？じゃあお前サイの河原に入ったのか？いや、入り口から中に進めませんでした。入り口？はい、今も変わらないと思うんですが、あそこの入り口は公衆便所って話なんです。でも俺が行った時はどこにも入り口らしきものがなくて。公衆便所だな。分かった、行ってみるよ。でもお前なんでサイの河原に取材なんかしようとしたんだ？田村さんのことですよ。東京湾に浮かんだって言ってもなんだか信じられなくて。私にとっちゃこの世界の師匠みたいな人ですから。それで伝説の情報屋に聞けば何かわかるかもしれないと思いましてね。そうだったのか。もし会えたら聞いてみるよ。桐生さん、あのサイの河原は得体の知れない危険地帯です。くれぐれもお気をつけて。ああ、わかった。邪魔だ。
待てよてめえ。お金くんない？お金邪魔だ。後悔するな。あれはその面がムカつくぜ。目障りだ。すみません。
バギャルと合コンだぜ。ちょっとてめえ、てめえ俺にガンつけたの？なんなんだ。ないって言ったな、覚えてるぜ。ごめんなさい、許して。私ただの使いっ走りなんです。今ならこないだの店開いてます。だから仕返しならそっちに。それじゃあ。おお、これはこれは、この間は随分と酔っ払ってたみたいですね。あれからちゃんと家に帰れました？その借りを返しに来てやったんだ。いや、貸したつもりはねえな。きちんとお代もいただきましたしね。どうしても文句があるってんなら、お帰りいただくほかねえやな。上等だ。あんたの勝ちだ。もう勘弁してくれ。口ほどにもねえな。はい、詐称ですが、ご迷惑料ということで。こんなもんで勘弁していただけないでしょうか。無理だな。もちろんこれだけじゃありません。お耳寄りな情報がありまして、あるラーメン屋の地下に秘密のカジノがあるんです。出入りの合言葉は半ちゃんラーメンつゆだく。あとは店の主人が案内してくれますから。それじゃあ俺たちはこれで。本当にどうもすいませんでした。